編集をクリックし、設定をクリックします。設定ウィンドウが開きました。インポート設定をクリックし、インポート方法をプルダウンから選択します。音質は設定のプルダウンから選択します。設定後、OK をクリックします。曲のインポート設定を変更できました。